ことためらう二人要因であることはいがめないだろう。さよならグッバイ、思いがけないサンドリモーション、もう慣れてきた愛想笑い、こんなはずじゃなかった。 I love you って何なの、他に言うことはもうなかったの。あの日の要因に未だに浸りたいってバカだよね。ないものねだり求めすぎてあなたに当たってた。不意に溢れて